James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? Maria? You said you took everything, but you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. How do you know about that? Aren't you Maria? なんかいい感じの曲だな、やっぱ。2週目やるか、ちょっと。なんかサイレントヒルマニアの、ちょっとなんか、知人からちょっとなんかね、なんかエンディングがあって、なんかそれは、なんかもう一個エンディングが、もう一個で、まあ、いくつかエンディングがあるんだけれども、ちょっともう一個のエンディングだけちょっとまあ、見てほしいみたいな。まあ、俺もちょっと気になったからな。で、まあ、まあ、最初からちょっとまあやるって感じでいいんじゃないかなっていう。まあいろいろまあちょっとストーリーを追いながら見るか。なんか2週目だからこそのちょっと分かることもいろいろあるんじゃないか、ちょっと。I don't look like a ghost, do I? Anyway, I'm glad you're alive. Anyway? What do you mean, anyway? You don't sound very happy to see me. I was almost killed back there. Why didn't you try to save me? All you care about is that dead wife of yours. I've never been so scared in my whole life. 目が凄まじい。出た。ローラ出なかったよな、最後の方な。謎。まあ、ちょいちょい飛ばしつつちょっとまあ話を追っていってみようかなっていう。なるほど。あとなんかエディがそのなんだっけ、割とまあ重要なことを言っているらしいので、ちょっとそこをちゃんとまああれだな、なんか気にしなかったからな。まあ、メインシナリオいっか、ちょっとアクション、もうビギナーでいいかも、なんかもうちょっとビギナーでいいんじゃないかも。よし、逆にちょっとどんな感じなのか、ちょっとまあちょっとまあ違いがわかんじゃん、ちょっと。てかリドルレベルってのはなんかあれだ、その謎解きレベルが、なんつうの。まあそれも気になるな、ちょっとな。まあちょっと今回ちょっとストーリーだけちょっと終わらせてもらおう、ちょっと。まあ敵がしぶといからな、割とな。まあ一応なんかね、マリアエンドというものがあるらしいんですけれども、なんつうの、マリアを大事にする感じでやっていくと、そのエンディングにまたどり着けるっていうものらしいのだが、でなんかそれが面白いみたいな、それは見てほしいっていう、なんかそういう、ぜひともちょっと見てくれっていうのが言われたからね。
Could you really be in this town? おお、あれ画面明るくなってんのか、俺なんかもしかしてなってんのか。最初と暗かったもんね、なんかね。ブライトネス、あ、なるほどね。もう、まあ、これでいいべ、とりあえずは。これ何もなかったような気がするかな。なんか、ああ、お青い宝石、あれつまで、あ、あれつまで、あれこれ2周目夏かなってんの、もしや2周目夏かなんか今、おワンだと、なんか俺ワンもなんか2回やったんだけど、なんかさあれだったんだよ、その別ってかなんかは、もう1回改めて最初からって感じだったんだけど、2周目としてではなくて、じゃあなんか変化あるかもしんないな、もしかしたら多少の。Restless dreams. I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now. In our special place. Waiting for you.Got a letter. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. A dead person can't write a letter.Mary died of that damn disease 3 years ago. So then, why am I looking for her? Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Does she mean the park on the lake? We spent the whole day there.Just the two of us staring at the water. Could Mary really be there? Is she really alive? Waiting for me? なるほどね。まあちょっと見ていくか、じゃあちょっと。ちょっと懐かしいな、微妙に。おい、いきなりなんか最初アパートにも突っ込んだからな、その最初のダンジョンみたいな。まあ別にまあそれはそれでもないのか。よし、じゃあパッていくか。じゃあなんかあんのかね、あるのかもしんない。なんか変な音してんだけどさ、こんな音したっけ。しかもなんか時折なんかなんつうの、剣をなんかぶん回すような音聞こえんだけど、なんだ剣だかなんだか知らないけど、なんかあんのかな。お、ほらなんかこうブンブンブンって、こうなんなんだこれ、なんか誰か素振りでもやってんのかな。怖いな、こんな音だったっけ。単純に俺がなんか忘れてるか、忘れてただけなのかな。こんなだっけ。もう怖えな。なんか2周目ならではのちょっとなんか恐ろしい、なんか特典みたいななんかあんじゃないだろうか、なんか謎。あ、音が消えたな。消えたわ。何だったのいうのだね、一体。
Excuse me, I... I'm sorry. No, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Yeah. I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks. But... Yes? I think you'd better stay away. This, this town, there's something wrong with it. It's kind of hard to explain, but... Is it dangerous? Maybe. And it's not just the fog, either. Okay, it's... I got it. I'll be careful. I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I really don't care if it's dangerous or not. I'm going to town either way. But why? I'm looking for... someone. Who is it? Someone... very important to me. I'd do anything if I could be with her again. Me too. I'm looking for my mama. I mean my mother. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here, but... I can't find them either. I'm sorry. It's not your problem. I hope you find them. Yeah, you too. What is it? Oh, I have seen it. Nothing. Sure is quiet here, huh? I guess. めちゃくちゃ怪しい人に見て、本当なんか、このなんか。この立ち方といいなんか。Aren't you looking for someone? That's right. 謎なんだよね。なんか変な音するんだけど。いや、おかしいよ。なに。どこ。どう？は？違うな、どっからすんだ。多分俺がヘッドホンしたら分かるんだろうな。おお、近いぞ。おお、この近隣か。あ、なんかある。何？え？ブーン。は？極めて高い。うわあ、ちょっといい物手を、いい物手に入れたじゃないか。これはアンジェラ、俺も手に入れたぞ。キャー、いなくなってるかもしれない、もしかしたら。でもこれちょっとやっぱ店に行かなきゃ。やっぱな、礼儀としてやっぱ店に行かなきゃ。どんぐらいの強さなんだこれ。なんか、あ、じゃあ別になんかあれか、ビギナーにする人なかったのか。これなんか極めて高いって言ったから、これ相当強いんじゃないの。これ戻れんの。あ、戻れた。よし、さあいるか。見せびらかさないとな、これ。この墓地がマジでわけわかんねえんだな。いない可能性は高いな。いた。ただ変じゃねえか。あれ、いね、いない、いた、来たぞ。もうなんか俺がやってみたいなってんな。いるのか、いた。ちょっと追っかけないとな、ちょっとな。よし、ちょっと餌食にしておくから、かごましろ、ほんとに。うわー、どうだ、嫌なことしなかったか。俺の気のせいだ。さあ、かかってくるがいい。これどうなんの、真っ二つなんじゃねえ、これなんか。
へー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 、これなんかチレながらズルって滑ったら面白いんだけど、あれなんか音が聞こえるよね、謎の。どうだっけ、単純に街の音か、これなんかあったよな、そういうなんかな。おお、これか。さあ行ってくるぞ。お、これが重要よ、こういう発見をするっていうのが。こんなんあったっけ、これだ。まだなんか落ちてんじゃねえか。うーい、もうさっくり来てんじゃない今回なんかな。まあとりあえずまあストーリーというかまあそれを見ながら懐かしい気持ちになるっていうのがそういうあれ、やっぱノスタルジック。我々ノスタルジックに持っていかなきゃいけない。あれどうだっけ、なんかあれかなんか行き止まりのなんかあの、あ、ここかなんかあの、そうだ。お、寄ってるね。やってるね。これ気づいてんのか、用語の人材に。謎のあれだよ、恐ろしい見た目をしてやがるぜ。うわあ、誰が本当に恐ろしいのかってちょっと見せびらかしてやんねんけど、そんなものいらないでしょ。もう何装備してんの君は、何のこっちやろ。よし、一瞬で終わった。いいじゃない、それでいいのよ。この街はどうなっているんだ。そうだな、謎に包まれているよ。なんか面白いな、やっぱなんか引きつけられるものがあるな、やっぱなんか。This thing broken?Take it anyway. I might need it. そうだな、役に立つかもしれないぞ。お、おお、これすごいね、これ踏んでるからか、とんでもねえ。さあ来たぞ、アパートに。アパートなんか暗かったからな、てか途中までなんか今日暗い状況だったからな。これでよく見えんじゃねえ、これで。よし、まあ、ちょっとパパッといっちゃうわけだ。えい、まあちょっとまあ飛ばすか、まあ飛ばす可能性はまあ高いが。でもリドルがなんかあれね、その謎解きがなんつうの、あのあれあってたからな、イージーみたいな、なんか簡単になってんのかね。どうやらなってんだろうな、いくつかなんかあれか、そのなんかもう解除されてる状態みたいになってんのかな、そういう感じ。そういうわけじゃない。チェーンソーめっちゃ便利じゃないかこれ。てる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 て、懐かしの、あーなんかいろいろあったねこれ、なんかね、ちょっとまあ思い返しながらしてやるかじゃ。完全に覚えてないんだよな、ちょっとさすがにな。で結構まあなんか確かになんか広かった気がするから、なんつうの、ワンと比べてやっぱちょっと広いんだよな。それをちょっとまあ、ああ、なんかあれもあったべ、なんかマネキンみたいな、なんか、そういうのもあったよな。てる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 て、まあ一個一個見ていくか。ああ、あれ、
あれ調べらんね。調べらんない。これなんか順番だべ。暗くてよく見えない。あー、そっか、ライターか。今なんか割と見えてるもんね。まあこの方がいいべ。なんかじゃあこれはこれで OK。 いい、まあちまちまやっていくか。じゃあこの恐ろしい男だから、チェーンソーマンだぞ俺は。ティリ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 、恐ろしいんだよね。とんでもない目に遭わせてるからな。お前たちが今まで俺を怖がらせてきたと思ってっけど、なんかこれ怖えな。おおおいおい、終わりだ。もう貴様たちに勝ち目ねえぞ。また別の、あ、別の終わりを求めて。何これ。は？明日の道。病気にならないことで当たり前のことを思われるかもしれませんが、何これ。前向きで明るい生き方をすることです。ああ。たまには外で軽く体を動かしてください。え、こんなんあったっけ？変わった、もしかして。変わったのか、俺が単純に。見てなかったわけなのか。あ、そういうあれ。よし、これライターができたんじゃないか。いいじゃないの。あ、今なんかクローゼット的ななんか、もう戦闘態勢入ってからな。もうジェームズがちょっとあれだよね。もうあの、なんつうの、もうやるぞみたいな、もうそういう感じなんだよね。ティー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 、へーへーへー、これで俺も楽になるぜ。おいおいおい、これであれだな、あの変なあの三角の頭の帽子のやつもちょっとあれもうぶっ飛ばしてくる。カゴシロンでいるのか、いるのか。なんて最高なんだ。なんだこれは。ハンドガンと、あ、そう、ハンドガンか。ハンドガンどうなんだっけ。あ、カート3回だ、確か。あの3回のあれだな。そうだ、なんかあのベビーカーみたいな、なんか、あ、ハンドギアン。まあハンドギアンでもやってもいいのか。ターンは多分なんかあまりそう気がするんだよな、予想は。でもこのチェーンソーのなんかこの感じが割とたまらんからな。まあこれはこれでいいのかもしれないな。この血を踏んでなんかその血がなんつうの、このこびりつくってなんか欲しいな。いいじゃないの。私はどこにいるんだ。こっちが行ってないのか。じゃあこのこっちだな。ああいうとなんかまあ気楽にできるわ。初見の時はまず結構怖かったけどな。割と怖かったが、もう負担が半端なかったから。これ3回に行けばいいのか。じゃあ、あ、ちょっと奥に行ってもいいか。OK。まあ今日中にまあちょっとクリアしたいけどな。とりあえずアパートは流れるべ。アパート2つあるからな、そうだな。前半戦と後半戦みたいな。そういう感じになるからな。お、あ、俺これ戻ってきたんだっけ。あれ戻ってきた、ちょっと待って。あー、じゃあ3回行くか。よし、3回行ってハンドガン手に入れて、その3回謎のあれだべ、ちょっとなんか謎解きをしてみたいな、そんな感じだったな。でもなんか面白いな、このいい感じだわ。コイン落ちている。チェーンソーでライジンを、我々はペーン。これなかなかひでえやつだな。ははー、ははー、ははー、とんでもないやつだ。なんかいい度胸してやがるぜ。この私を、この私を挑発するだなんて。そう、この獣のなんか、これなんだ、これなんだ、これ獰猛な、これなんつうの。
ショッピングカート。無数の銃弾の跡がある。これ何が起きたの一体。なんもないのか。なんもなかったっけ。まあいいや。おお。これなんか本当あれだよ、もう地図なかったら終わってんだよね。ああ、これいけないのか。なるほど。これ一回あれか、ちょっと。なんか今さ、おかしくなっちゃった。全部おかしく、いやなんかね、ちょっと、いや、休憩したんだけど、今休憩したらなんか変な叫び声、なんか変な叫び声聞こえんだよなと思って、なんか今なんかさ、なんだと思って、なんか、ジェームズがなんか遊んだっぽいな。あれなんかハンドガン来なかったっけ。あれ俺手に入れたもしかして。あれいつの間にか。また記憶にねえんだけど。また記憶にねえんだよな。あ？おお。あ、いるんだこいつ。ここに。普通にいるじゃん。待ち構えてんだけど。いや、こんなあったっけ。こんなあったのか。これどうすんだっけ。メモ。ああ。てあれ、こんなこんなあったっけ。デビルメイクラみたいな。さっきのやつか。ひでえ話だ本当に。お202で、あれこれであれが見れるようになるのか。あ、そういうこと。あ、そういうことか。なるほど、そういうことでございましたか。まだいんのかな。いないか。あ、いなくなってんね。あんま気づかなかったな。暗かったせいもあんのかな、もしかしたら。確かに手探り状態ってかなんかあれだったもんな。ちょっとよくわかんなかったからね、なんかな。じゃあ、そういうあれもあんのか。てれれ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 れ
敵が。そこ気をつけないといけない。ジェームズがなんかうわーってそれなんだと思った。これなんだこの赤いの。なんだこの赤いのここ。見ちゃいけないものでも入ってるのか。何があったっけ。あーなんかベッド的な、あーなんかあったな、蝶々なんか、おお謎の音がするんだけど、こんなあれこれなかったっけ。いや絶対なんかあんだろ。音が遠ざかってんだよね。遠ざかっている。あ、はい。ジェームス、すげえ勇気あんな、本当に。なんか君の勇気に脱帽するよ、私は。呼びやるよ、なんと。恐る恐る。時計の鍵。よし。急に出てくる時あるからな、怖いんだよね、ちょっとね。おい、まあそうだよな。でもこれなんか回してればなんかあれなんだよね、勝手になんか勝ち手なんだよね、これ。実はよし、まあちょっとくるっとやって、ティリティリティリリリリ、お、なりましたね。
よし。てれれれれれれれ。さあ行くぞ。は？あれ？カチってなかった今。でいいんじゃないの？お？あ、いたか。びっくりした。何をどうと思った今。よし。さあぶっ飛ばしゃらしてくっからちょっとよ。てれれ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 れ
えぇーってなる。張り出すからもちょっと。ここか。先に進んでるね。進んでるね。これがこっち側で、これ外か。鍵落ちない、ここに。ここじゃないか。あっち側か。まだなんか割とスムーズにいってんじゃないの。お、これどっちだっけ、なんか降りれるし、あれだよな。上はあれか、鍵があるのか。ちょ、上から行こうか、じゃあ。いいじゃない。こんなとこ、こんな落ちたっけ。なんか難易度によってもなんかあんのかな。もしかしたらなんかその拾いやすいみたいな、なんかあんのかな、そういうの。ハンドガンとかやたら落ちてるみたいな。これ怖いな、これ。なんかライト当てた瞬間になんていうの、ガバッとこう来るかもしれないからな。この角度がちょっと嫌なんだよね。たまりませんわ。もうやってんだよね。これよくわかんねえな、何をしてんだろうな。食ってんだかな。何をしてるんだか、君本当にも。なんか今ジェームズっぽいなと思ったんだよ。なんかあのさっきのチェーンソー持ったなんかさ。でもこいつがあれか、まあでもそのジェームズのなんつうの、その心の一部っていうか、まあ断罪っつうのか、なんかその心の象徴みたいな、心の象徴みたいなって考えたら、なんかあれなのかな、納得いくのかもしれない、もしかしたら。よくわからんのか。ジェームズもちょっと変だからな。ちょっとだけ、もうだいぶ変かもしれないけど。てぇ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 。よし。鍵。で、これで回るだべ。謎だらけで。でもあの音がすんのなかなか怖いな。あいつのなんつうの、引きずるなんかあの、ナタみたいななんかあの。どこにいんだみたいな。存在は認識してるけど、どうにいるか分かんないみたいな、そんな感じがちょっとある。なかなかちょっと恐ろしいですよね。寄ってるね。スキュリ、これ結構なあれだな。おい、まあ、後ろから嫌味つのいじめてる。なんかそれが一番だ。どうだっけ、なんかそのゴミとかなんかあったよな、ゴミをダストシュートみたいな、なんかそういうのもあったべ。さっきの回のあれがちょっと気になるな。ほんとなんかこれ拾いそうなとこあった。あれどうだ、非常階段。
ティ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 リティリティリティリリ。おい。いいですね。戻ってきて、こどちら。こっちあれか。暗いな。なんか前なんかさ、こういうところにさ、ひょってなんか立ったやついたんだよね。これ何これ。あ、缶ジュース。まあ、一回あれか。缶ジュースでそれであれだよな。これをなんかダストシュートになんか入れんだよな。確か。で、ここが、中庭か。おい、オッケー。でも意外とやっぱ時間かかりそうだよな。ホテルがすごかったね、やっぱなんか結構広かったべ。裏慣れもあったからな。ティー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 。一回これ多分戻んなきゃダメかもしんないな、もしかしたら。でも何かあったっけ。まあ一回それだけチェックすか。じゃ用はないだろう。そう、これあれなんだよな。まあ後々に。でこれが真ん中に入る感じか。こっちはあるよな、そんな。じゃあまた改めてちょっと探索していくか。じゃあ割と忘れてんだよな。うい、なんかプールとかなかったな、これ確かな。これは、あ、これも入れんだ。これ何部だっけ。ああ、まあ一応見とくか。あ、見とくっす。まあ先にあれか、プールか。ですね。なんか今いろんなやついたからな。やってるね。あれこれ入れないっけ。どっかなんかあったよな。あ、あったあったあった。これか。いいじゃない。普通に今滑って落ちたから。やめろ。貴様。うえ。この野郎、何をするんだ君は。まだいるのか。まだいるというのかね。よし。コイン？今コインか、手に入ったの。いいじゃないの。コインなんか3つぐらいあったよな、確かな。よし。まあ、とりあえずこれはこれで OK って感じか。それをまた手に入れるのが大変なのよね。どっから出ればいいんだ、これは。また落ちたぞ。これ登れないの？すげえ落ち方してんだよな。頼むぞ。登れない。なんてわがままなんだ。ジェームス警告意外とわがままだからな。君がそんな人だと思うなって俺は。よし、やっとこれだな。やっとこっちが逃げんな。ふーい。さあ。やってるね。これが素晴らしいんだよな。よかったよ。たっぷりなんかあれだな、相手することできんな。今まではなんつうの、まあ地道になんかもう地道にやったからな、ほんとなんかな、なんか叩いてながらなんつうの、叩いては叩いてまたぶったれてみたいな。おっ、そう、この危険グロテスクなシーンだな。ここでなんかこいつ結構重要なこと言ってるんだよな。そう、なんか言ってるって言われたんだよな。あんまりその記憶にねえな、そんな。気色悪すぎ。Do what? I didn't do anything. I swear. He was like this when I got here. My name's James. James Sunderland. Eddie. Eddie. Who's that dead guy in the kitchen? I didn't do it. I swear I didn't kill anybody. You're not friends with that red pyramid thing. Red pyramid thing. I don't know what you're talking about.
honest. But I did see some weird looking monsters. They scared the hell out of me, so I ran in here. Well, I guess this place isn't too safe either. What happened here anyway? I told you, I don't know. I'm not even from this town. I just... You too, huh? Something just brought you here, right? Yeah, you could say that. Well, whatever it is, I think you better get out of here soon. Yeah, you're right. What about you? I'll leave as soon as I'm done here. Eddie, be careful. James, I... You be careful too. ああ割ともこの時なんか まだまともだったなんかまだあれかなんか話しかければいいのか別になんかそんななんかあの今のところエディ are you okay? Yeah, I guess. エディ are you okay? Yeah. Are you okay? どうだった分だがまた先のとこかなあのなんかバーかなバーでなんか話すときかもしかしてちょっと違うのかもしれないなまだ戻ってきたなんで戻ってきたの俺どういうことなんだあこう来てこうでしょこうでしょでなんでこいつがいいんだ常に俺が行くと全部ここがこいつがいいんだけどここがびっくりしたよ囚われたと思った謎なんでてれてててさあ恐ろしいものだらけだまずはこいつらをババってやってダストシュートもやってみたいな感じがちょっと今横にあったよなどっか行かなきゃこうがこうでまっすぐ行ったところは謎だねつながってんのかななるほど OK よいやそのすごい重要なことを言うみたいなのがまあそういう感じだったらしいのだがまあ、まだ先かもしれない。まあ、もしかしたら俺がなんかもしかしたらなんつうの。誰だ？そこにいるのは。俺が騙されてる可能性もあるけどな。そこをきちんと聞きなさいとあのさっきのところなんかそういう罠なのかもしれない。もしかしたら私に用意されたその可能性もちょっと否定できないからな。まあここ行ったべあれ103も行ってないのかちょっと待ってこれどっちだこっちか開けた OK 開けてでここがなるほどあこれで OK かじゃあはいはいでててててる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 てさあ行くぞこれ戻ってきたのかこうがああこう戻ってきたのこれなんかあれか道っすああなるほどでまあダストシュートだなとりあえずじゃあまあそれはちょっとやっとくかじゃあそれやっといてちょっとあれだねどこだっけこっちだっけこうがダストシュートやってあ OKOK これでなんかあれだっけ
はあ、はあ、ウォルター、これもなんか重要なあれなのかな。赤い悪魔。謎だらけだな。これでなんかあったかな。そう、なんかもう一個のなんかアパートに行くみたいな感じだった気がするんだよな。そんな感じか。多分それでいけんじゃねえか。よし。ちょ、一旦休憩すか、じゃあ。では、さらばどう。